承知した。 しました。 父上、つつじヶ崎館より御使者が来られていたようですが。上杉との協定に基づき、光月を攻めるのだ。沼田のダッシュが目的となろう。さようですか。ご武運をお祈りいたします。ああ。近頃勝頼様はおいでになりませんね。寂しいです。勝頼様は武田のご当主。 経験に辻ヶ崎館を開けられぬのは当然である。はい、戦が落ち着けばまた遊びに来てくださるさ。はい、兄上。ふん。 これは正幸さん、お別れのご挨拶に伺いましたよ。
武田を離れるというのか。勝頼さんに暇を出されちまいました。もうここで学ぶこともないだろうってね。失礼ながら今の武田に客分を養っている余裕はないってのも確かでしょう。しかしあの忍びもこちらに回されてましたよね。ああ。どうも勝頼さん、自分の周りから人を遠ざけようとしちゃいませんかね。考えすぎだろう。勝頼様はお家のために必要な手を打っておられるに過ぎ。それならいいんですが。いらぬことを申し上げました。それではまた。ご縁があればどこかで。ああ。左近殿、こんにちは。どこかへ行かれるのですか。ああ、武者修行の旅にな。そうなのですか。お別れするのはとても残念です。またいつか稽古をつけていただけますか。お前さんならすぐに俺なんざ追い越しちまうだろうぜ。達者でな。はい。あ、正幸様。次の出陣は良きかな。すでに勝ちは見えておる。真田本隊はまず大手前の北砦を制す。叔父上たちは東砦へ向かわれる。叔父上の軍を当てにしています。ああ、大船に乗ったつもりでおれ。正義、我が槍も武者震いしておる。叔父上の支えあってこそ策はなく、あまり無理をさせるわけにはいかない。なのが運の尽きよ。かかれ。ご自由のこと心配はあるまい。元に落とすはずの距離で制圧ついで。
しとった。こんな奇襲でわしの首を取れると思うたか。手ごわい皆の者、老兵と侮ってはならんぞ。ここまではたやすい。守るに安い要害、忍びを使い城代3人を調略し攻略する。本隊が大手を攻めている間に手薄になった裏手から潜るのだ。サナダメ、大手に攻め寄せよる腹か。迎え撃て、皆表に詰めよ。無理に門をこじ開ける必要はない。門をくぐった途端に矢の雨ではつまらんから。藤田様、我が主真田正幸より書状を預かってまいりました。なるほど、正幸殿らしい。領地の安堵をお約束いただけるのであれば。藤田殿、どちらへ。まさか武田方へ寝返られたか。北条のため働いておるのは猪俣くらい。次は金子だ。見事な調略でな。姉上を思い出すな。だがわしの武君の稼ぎどころがないぞ。申し訳ありません、おじい。武君だという人が死ぬ方が喜べ。この土壌はおお、まだ耐えておるか。そうね、無事くん間に合ったみたい。おお、援軍だ。これで巻き返せる。来た。見たところ援軍は息健康。まともに相手取れば手こずるかもしれない。上昇が武田の贈り物を受け取ったのか。何やら金がどうとか。何だと。そ
といえば以前も聞いたことがあるな。もはや城を守る意味はあるのか。降伏した方が良いのでは。さて魔獣、手はずと。なんとあれに見えるは北条の姫君。叶うはずもない。者ども、真田め、不利と見て引くか。今だ、城から撃って出て援軍と共一せよ。かかったな。金子を城の外に釣り出すのだ。門前で何か。急ぎましょう、無事国。お待ちください、姉上。ちょっと愚策が。無働きなど自慢にならぬ。ここらでよかろう。やれ、マサスケ。正幸様のご指示通り、沼田城の表を閉じ申した。これで金子は。なんだ、なぜ門が閉じず城に戻れぬではないか。金子の目の前で打ち果たすとしよう。粘られれば、かえって金子の息は上がる。早々に蹴りをつければ。目が覚めるようなお働きですか。見事な調略ね。人を騙すのがそんなにお好き。ならば姫様は人を死なせる方がお好きか。それはごめんなさい、言い過ぎました。気まじめな手札。これはこれは氏国殿、先だっての戦ではご兄弟ともども世話になり申した。見えているぞ。打ち取った。うわ、糸もたやすく。金子殿、そろそろお心を決められて武田に下らば悪いようです。とてもかなわぬ。武田に降伏いたす。最後に残る状態は今のか。多少は骨があるようだが、この状況では。城代様が二人なの。もうダメだ。沼田城は武田に明け渡す。城内の門を開けるゆえ、参ろうか。開門。天下無双とは大げなことだ。敵を見つけて倒すだけの簡単なお仕事です。出番。
とよな。城代は皆武田に下り援軍を積んでた。罪ではないか猪俣殿。己真田、汚い手を使いよってこの恨み決して忘れんぞ。これで武田は光月において北条の優位に立つ。真田の立場だが、織田の脅威はいささかも緩んでいない。このままでは勝頼様